しんちゃんおいで、挨拶しよう挨拶。引っ越しました。いい、引っ越しました。引っ越しました。お前ここだけの部屋やと思われる。もっとあるから、ほらここ負けちゃってなんでなんでここね、本当に残骸が残骸がこっちも嫌だ。残骸がすっごいな。今回うち 2LDK だもんね。はい、そうなんですよ。こっちがトーマの部屋で、はい、こっちが私の部屋です。はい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 、はい、でも中はまだ見ちゃいけないんだっけ。だって開けたらさ、ほら鶴がどっか飛んでっちゃうじゃん。お前鶴やと思って。今私が開けないで。お鶴さんやろ。そうだよ、お鶴さんなの。お鶴さんな、ワンピースのババアやけど。そうなの。私ビッグマムじゃないの。なんでビッグマムの役から外されたんですか。ビッグマム喜んでやるやついたんだ。誠に遺憾です。じゃあここはあれだね、次に出す家の紹介なんだっけ。あれもモーニングツアー、あ、ルームツアー。モーニングツアーかも。ルームツアーで、ルームツアーで紹介します。はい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 、見てこれもいいよね。これね、これニトリで買った。名前なんて言うんだっけ。しげるです。あの城島しげるのしげると書いて、あのしげるです。ぽいもんね、その辺のやつは元々前、まあ、こいつらね、あのおつぼねですよ。おつぼねです。おつぼねだ。こいつら結構口うるさいおつぼね。あのね、ここのねテリトリーは服装自由なんですよ。はいはいはい、服装自由で、でもこの子たち見てください、全裸なんですよ。で、そこに唯一服を着たしげるが入社してきたんで、あー、これはもういかんですね。結構バチバチですね。なるほどね、ズブズブな関係か。はい、もう会議室に毎日呼び出されます。バイクで。はい、バイクで。あーとちょっと最近調子乗ってね、何かすかみたいな感じでやり合ってるってわけ。くだらんな。これ OL 時代の私か。で、ここだけちゃんとテレビ台だけ今日届いて、椅子1個とテレビ台だけ今日ちゃんと届いたと。うん、でも ね、聞いてテレビ設置してんじゃん。テレビのリモコンなくしました。だから探さんと。いや、あ、こっちから探せばいい。ああ、ダメ。早っ。ここに入ったらどうなるか教えてあげる。どうなる。うまくね。うまかったね、今。よし、見て見て見て。そういえばさ、映ってんね。今日ニトリで買い物してきたんだけど、見る？見たいでしょ、みんな。まあね、どういうこと？ね、今日、いっぱい行ったのね。ニトリと、イケアと、スリコに行ってきたんです。うん。失礼しました、失礼しました。相槌打たねえから。失礼しました。ね、まずね、はい、これはマジみんな買った方がいい。どれですか？あのね、サシェ。何ですか？クローゼットとかにかけておく香りのやつなんだけど。今日言ってたやつか、あの、いい匂いするやつね。いや、あとね、これはイケアのもの。どれどれ？なんか、ただの荷物やと、なんか、郵送で送られてくる段ボールみたいな。アマゾンの。アマゾンとかの。え、何やってんの？これ私悪くない。お前が悪いんだよ、謝れよ。ごめんなさい。ちゃんとして、何が飛んできた。組み立てするやつなんだ、組み立てするやつ。はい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 。組み立てたらどんな感じなの。なんか組み立てたら、うん、ここに棒が立って、うん、ここに刺さるイメージ。はいはいはい、ここにこうやって、はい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 、いっぱいこうやって広げることできるから、うん、コップをここに。はいはいはい、めっちゃ便利よ。そうだし、あのお皿収納の時にお皿ここに1枚ずつこうやって立てかけて。あ、はいはいはい、そういうやり方も。おお、主婦の味方。そうなんです。あとは、はい、ニトリさんではこういう系、なんかでっかいの出てきたけど今。これをぜひみんなに見てほしいやつ。まずこっち、引っ張りみじん切り。マジでこれはね、世の主婦にマジで買ってほしい。これは何かと言いますと、はいはい、簡単にやってしまえばフードプロセッサー、ミキサーみたいな。ああ、ここをこうやって、うん、すぐすぐすぐ引っ張るだけで中の刃が回るから。おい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 、めっちゃ便利やん。こんな感じでできちゃうのよ。え、これは便利。じゃあ次紹介してもよろしいですか。はい、どうぞどうぞ。次がこちらですね。でかいね、なんかそれ。米びつ。何米びつって。米を入れとくやつだよ。え、だって米は別に入れとけばいいじゃん、他のところに。違うんだよ、お米をさ、無様にさ、保存してるやつマジで性格悪いと思うんだよ。そんなやついる？いるやん、お前や。だから、やつ一粒ぐらいでごちゃごちゃ言われてもさ、人生長いんだよ。一粒ぐらいで、おい、うちのじいちゃん呼ぶか、米農家やつ。なあ、米農家呼ぶか。怖っ。ということで、今日の私の一連の仕事終わったので、終わってないよ、まだ。飲みに戻って。ダメだよ。なんならこの後友達に誘われてるんで、ダメダメダメ。いいですか？ちゃんと片付けてよ、出したんだったら。いくよ。うん。へぇ。片付けます。まあ、と片付けろよ、お前ダラダラすんなよ。ちょっと待って、編集でさ、パッてやった瞬間にさ、なくなってて、ほーらご覧の通りってさ、小さい子に夢を与えたかったんだ。やめてよ。そんなのさせねえよ。どう？いい感じですか？合わせてんの。やめて、ここ私のテリトリーだから映さないで。はい、映さないで。はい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 、はい、ということで、はい、ちょっと新居の余韻に浸りながらカップルの時間を過ごそうと思います。そうですね。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。はい、さよなら。バイバーイ。